も振った後に友達ができました。日本語も少しずつ話せるようになりました。その後、私は別の学校に変わりました。私はこの時もすごくドキドキしました。新しい友達と出会って、もう一度自己紹介するときは、すごく恥ずかしかったです。でも私はこの新しい学校に溶け込むようになって、たくさん新しい友達ができました。そして一人の友達がすごく優しいし、可愛いし、いい人でした。その人の名前は中村葵さんです。私が辛い時、大変な時、いつも私のことを助けてくれました。いつも2人で一緒に遊びました。でも2年の時間があっという間に過ぎ、私がラースへ帰る日が来ました。私はラースに帰ってからも、日本のことも友達のこともずっと忘れません。いつか大好きな友達に会いに行くのでしたいです。でも心配なことがあります。ラースに帰ってからもずっと日本語を勉強しているのに、覚えるより忘れるの方が多いのです。日本から帰ってきた時は今より